に印象に残ってる試合は、全日本少年サッカー大会ですね。自分がサッカーで成功したいと思うんだから、常に向上心を持ってプレーすることと、でも何より、子供時代っていうのはサッカー楽しむことが僕は一番大事だと思ってるので、とにかくサッカーを楽しくやることによって向上心というのはその先に生まれてくると思うので、サッカーを楽しんでやってもらいたいなと思います。自分が、目の前の、自分が今所属しているチームで、だったり、公園で遊んだりだとか、学校で遊んだりだとか、全ての ところでサッカーを楽しんでもらって、それが多分先につながってくると思うので、今のサッカー